る。パパトンです。ライトンです。隠れるのママトンです。はい、今日はですね、ママトンが妊娠中ということで、妊娠合わせづらい、合わせづらい、それ言ってくれるんですよね。合わせづらいが、なんで妊娠妊娠とはそれで、おぉ、なんだよお前、普通に言って、普通に言って、妊娠初期の頃のあるあるネタをちょっとまとめてみたいなと思います。全部知ってるよ。知ってる？まあ、ママのこと見てるからね。まあ我が家編みたいな感じでもあるんですけど、まあまあ、そう、皆さんもね見て、あ、これはあるあるとか、あ、これはうちはこうだなとかね、見ながらコメントもしていただけたらと思います。じゃあ早速いきましょう。ふいふいお願いします。はい、お願いします。座ってください。はい、じゃあカーテンお願いします。はい、じゃあ診断しますね。はい、ちょっと恥ずかしい。あるある、イエイ。匂いに敏感になる。くそっ、なんでこんななってるの。ブーメラン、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 きっとあるある。もともと梅干しとか好きだったけど、妊娠してからさらに梅干しが欲しくなる。そしてママトンはレモンティーが最近めっちゃ飲みたくなってます。酸味あるからね。パパとも梅干し食べよう。レモンティー、ま、美味しいよね。コスパママちょっと甘めの梅干しが好き。あるある、ある。どうしたのママと。なんかね、体がモヤモヤするんだよね。モヤモヤするの？なんかダメっていうか、なんかね、ため息が出ちゃうんですね。ため息が出ちゃう、ため息が出ちゃうのさ。なるほど。で、すっごい視界に入ってくるんだけど。そう、すごい視界に、そうだった今。すごい視界に入ってくるんだけど。何役あの？あるある。イエイ。あ、妊婦さん見っけ。どうした？何見て？いや、同じさ、妊婦さんでさ、週数が同じぐらいだとさ、なんかいろいろ参考になるなと思って、やっぱ探しちゃうんだよね。あー、なるほどね。うん、なんかね、そうそう、確かに検診行ってたとかさ、そうそうそう、気になるの、うん、そう、ついつい探しがち。あるある。なんか服買うの？やっぱりお腹が大きくなってくるとさ、うん、妊婦用の服欲しいなって思うんだけど。ああ、マタニティウェアってやつね。そう、うん、でもなんかいっぱい買っても今しか着れないじゃん。でもズボンとか妊婦さん用のズボンとかあるから、そういうのはやっぱお腹だけブカブカしちゃうから今だけになっちゃうんだけど。そう、でもやっぱワンピースとかさ、うん、いつでも着れるやつ買っといた方が無難かな、どうかな。ああ、なるほどね、ゆったり系のやつ。そうそうそう、マタニティウェアを探すけど、あんまりいっぱい買っても今しか着れないから、まあ、どうにかワンピースでやりくりしようとする。あるある。ちょっとライト、ちょっとママが寝てる。あれ、ママ寝ちゃった？うん、なんか眠いんだよね。ちょっと静かにしてくれる？そっか、妊娠してるから眠いのか。すぐ寝がち。眠い。あるある、イエイ。最初はグーじゃんけんぽい、あっち向いてほい。
最初はグー、じゃんけんぽい。あっち見て、ほい。おー、すごい。最初はグー、どうした。大丈夫？なんか気分急に来た。座り？座りはきつい。ある。今日の昼どうする？なんか食べたいもある？食べたいもの？ママある。お、ママ何で食べるの？唐揚げ。唐揚げ。唐揚げ食べた後は、唐揚げじゃなかったら、ハンバーガーとポテト食べたいな。ハンバーガーとポテト？いっぱい食べたい。油もばっかりなの？油っぽいもの食べたいんじゃないの？油っぽいものが食べたくなってんの？そうかも。はぁ。油っぽいものが食べたくなる。ある。ないね、それね。なんかね、ちょっとでもお腹空いたらね、なんか気持ち悪く感じるんだよね。あ、じゃあもう口の中に入れときたいんだ。はぁ、少しでもお腹が空いたら気持ち悪く感じてしまう。ある。あ、この人のブログすっごいなんかわかるんだけど、言いたいこと、ね、パパ見て、この人ね、2人目妊娠中で、1人目が切迫早産だったんだって。あ、一緒だよね。うちと一緒じゃん。すっごい共感するわ。あー、なるほどね。同じ妊婦さんのブログや SNS に共感しがち。ある。いや、パパさ、女の子かね、男の子かね、早く知りたいよ。どっちだろうね。欲しいけどさ、まあ男の子でも嬉しいよね。まあそうだね。まあでも早く知りたいじゃん。どっちけで、どっちけで。なんかね、なんか知りたいよね。知りたいよ、早く。どっちがいいかな。ねえ。男の子。男の子。やっぱり女の子。やっぱり女の子。そうか。ああ、そうか。まだわかんないもんね。性別が知りたくてうずうずする。ある。はい、というわけで妊娠あるあるの初期編、ちょっとね、いや家族でやってみました。後々ね、お子さんを産む予定の方とか、もしかしたら将来ね、結婚してお嫁さんがね、妊娠してっていう場合などね、こういう場合がね、起こり得るよっていうのをね、なんとなくちょっと今回の動画で知ってもらえたらなと思います。今回の妊娠初期あるあるで当てはまるものあったでしょうか。妊娠してる方はね、よかったらコメントに、私はこうだよとか、これあるあるとか、そういうのを教えていただけたら嬉しいです。これあるあるというわけで、今回もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。バイバイ。She is something for me.